皆さんこんにちは、アンジです。今日も動画見ていただき本当にありがとうございます。はい、今回はですね、この腸漏れ対策ということでですね、お届けしたいと思います。まあ、こちらの内容もですね、ショート動画でも配信したんですけども、こちらの動画ではですね、もう少し具体的にですね、掘り下げた内容をねお届けしたいと思いますので、腸内環境が気になる方はですね、ぜひ最後まで見ていただけたらと思います。この腸漏れっていうのはですね、リーキーガット症候群といってですね、何らかの原因でですね、腸壁に炎症が生じてですね、そこから腸壁の状態が悪くなってですね、毒素、細菌、未消化の、ね、食べ物がですね、血中に侵入してしまうということなんですけども、まあ、これ腸漏れもしくはですね、リーキーガット症候群と言われるんですけども、そうなってくるとですね、通してはいけない病原菌やカビ、他の有害物質などがですね、どんどん体内に侵入していくということなんですね。その結果ですね、体にあちこち悪さをしてしまうということなんですけども、せっかくね、取った栄養がですね、無駄になってしまうということなんですね。その結果ですね、栄養が体内に循環しなくなってですね、抜け毛や白髪が増えてしまったりとか、肌の張りツヤがなくなってしまうとかですね、あとひどくなってくるとですね、他の内臓器官もね、悪影響をね、及ぼすみたいなんですね。そういったですね、腸をですね、荒らす危険な食品をですね、今からお届けしたいと思いますんで、ぜひチェックしてほしいと思います。ではですね、一つ目、精製された小麦です。消化困難なですね、グルテンをはじめとして腸を荒らす3つの成分を含むということなんですけども、血糖値を上げるアミノペクチン A っていうのがですね、この小麦の糖質の 75% もあるみたいなんですね。またですね、中毒性をもたらすですね、グリアドルフィンっていうですね、物質なんですけども、これはですね、モルヒネレベルとも言われてるんでね、この精製された小麦はですね、ほんと注意してほしいと思います。はい、次ですね、2つ目、牛乳ですね。腸を傷つけてですね、免疫機能を低下させたり、便秘や下痢の原因になるということなんですけども、これはですね、結構日本人の、ね、方が多いみたいなんですけども、これはですね、カイゼンという物質なんですけども、これね、アレルギーも引き起こす要因ともなってるみたいなんですけども、腸を傷つけてですね、慢性的なだるさの原因にもなりますんで、牛乳もね、控えてほしいと思います。はい、次ですね、3つ目、白砂糖なんですけども、血糖値のですね、乱効果を起こすことで副腎にも疲労がたまり、炎症の原因になるということなんですね。また悪玉菌の餌にもなってしまうということなんですけども、異常な食欲や腸活のね、失敗の原因にもなっていきますので、この砂糖はですね、気をつけてほしいと思います。また人工甘味料もね、注意してほしいと思うんですけども、人工甘味料を取りすぎるとですね、腸内細菌のね、種類も減っていきますんで、この砂糖、人工甘味料はですね、注意してほしいと思います。まあ、僕の動画でもですね、小麦とか砂糖とかですね、そういったものでたくさん出てくるんですけども、これ以外もね、腸を荒らすですね、危険な食品ってあるんですね。で、それがですね、トランス脂肪酸であったりとか、添加物ですね、あと脂身の多いお肉、過度な飲酒、遺伝子組み換えのですね、食べ物ですね、あとタバコ、喫煙ですよね、そういったものもですね、腸の環境を悪くしてしまうですね、要因にもなりますので、気をつけてほしいと思います。まあ、対策としてはですね、シンプルなんですけども、まずは腸内を整えることですね。まあ、腸内を整える方法はですね、僕も動画何本か配信してるんですけども、そちらを見ていただけたらいいかなと思うんですけども、それとですね、今お伝えしたですね、小麦、牛乳、砂糖ですね、この3つはですね、極力距離を置いてですね、食べないようにしてほしいと思います。そうすることによって腸に穴が開く危険性も減ってきますので、ぜひですね、こういった食べ物をですね、控えてほしいと思います。はい、まあこれでですね、今日も終わっていきたいと思うんですけども、よかったと思ったらいいねのボタン、チャンネル登録の方ですね、ぜひよろしくお願いします。ではまた次回お会いしましょう。さようなら。はい、皆さんこんにちは、アンジです。今日も動画を最後まで見ていただき本当にありがとうございました。僕のチャンネルでは美しく健康でいられるための情報をですね、発信しています。そのポイントは血液循環にあります。血液循環が良くなれば、病気や痛みを防ぐだけではなく、シミ、シワ、たるみといった美容にも非常に重要なポイントです。だから私はコロタン酸生体スプレーを開発しました。自宅でもオフィスでもどこでも血流を整えることができます。また炭酸生体スプレーをお使いの方から毎日嬉しい報告をいただいております。本当にありがとうございます。まだ使ったことがない方もぜひ一度試してみてほしいと思います。またこれからもあなたの健康と美容にお役に立てる情報を発信していきますので、応援のほどよろしくお願いします。また LINE 公式アカウントも概要欄に貼っておきますので、友達になってください。では次回の動画でお会いしましょう。さようなら。